サポーターの皆さん、もっと飛べるはず。ゴール裏でめっちゃ飛んでるじゃないですか。いけますか。今日絶対勝つっていう人手挙げてください。全員行きましょう。 OK。 雨当てに晴れるように、明日を照らせるように、一歩ずつ前向きで、私らしく笑顔で行こう。最高です。ありがとう。最後の万博ナショナルダービーもらいます。勝つよナショナルダービーっていうことなんで、もう本当にすごく私たちも気合入ってますし、今日も全力で応援したいと思ってます。一番のライバルだと思ってますし、もう本当に赤と青で、もう本当に私たちはもう絶対負けられない戦いなんで、もう今日もサポーターの皆さんと一緒に全力で応援したいと思ってます。勝ち点3、3を取って、ナビスコ天皇杯 ACL J リーグとぜひ4冠をみんなで達成するように応援頑張りましょう。よろしくお願いします。Thank you.
超満員の万博で初ゴール。いやもう本当良かったです。ほっとします。ちょっと監督からはどういったお話が。まあ前線で起点になれっていうのと、まあ、本当に今までここへ来るまで苦しんでたと思うから、そこを思い切り出してこいって言ってもらえたんで、まあ本当ほっとしますね。今実際にピッチに立ってこうやってプレーしてみていかがでした。自分のイメージするプレーというのが結構表現できてましたか。そうですね、まあ、早い出て早い時間帯に自分でゴール取れたんで、まあ、その後は意外と落ち着いてっていうか、まあ、プレーはできたと思うんですけど、まあ、でも本当あと2回チャンスあったし、高橋からのボールはもうすごい良くて、まあ、ちょっとどっちの足行くか迷ったっていうのもあって、はい、あとはもう1個はもうキーパー抜くまで落ち着いたと思うんですけど、もその前も決めなきゃいけないと思いますし、まあ、そういうところはまだまだだと思います。我々期待しますので、頑張ります。はい、お疲れ様でした。ありがとうございます。浦和戦実際に90分戦ってみていかがでしたか。ボール支配される時間が長かったですけど、チーム全員で耐えれて本当にいい試合やったと思います。こういう満員の雰囲気の中でのプレーでしたけれども、何かこう気負いだったりとかっていうのはどうでした。そういう気持ちに持っちゃうと空回りしてしまう性格というか空回りしてしまうんで、別に何も思わずにプレーしてました。自分のプレーを90分間やり続けようという感じ。そうですね。手応えとしてはどうですか。この終盤戦でこういった勝ちに貢献できたという意味では。
そうですね、日本のトップレベルの選手たちと戦って勝ち点3を取れたのは自分にとってもチームにとっても大きいかなと思います。あとはサポーターの皆さん、井出口選手の得点っていうところも待ってらっしゃると思いますけど。そうですね、僕も毎試合点を取りたいという気持ちは持ってるので早く点を取りたいです。いけそうですか？はい、いけます。楽しみにしてます。お疲れ様でした。お疲れ様でした。まあ、代表戦の兼ね合いもあってコンディションも作るのなかなか難しいんじゃないかなと思いますけれども、どうですか？作るのは、はい、難しいですけど、まあ、それを、まあ、しんどいとか、まあ、時差とかもう考えることすらやめてしまえば別に大丈夫ですし、そんなに今日やってても、もうヘトヘトやなみたいな感じはなかったので、まあ、最後少し息切れはしましたけど、それまでは比較的いい状態でやれてたのかなと思いますけど。今のポジションももうかなりご自身の中でも、はい、しっくりと。そうですね、楽しくというか、代表でもやっぱりそのポジションやってますし、まあ、またガンバと代表で同じポジションですけど、少しこう役割とかこう意識はちょっと違う中で、まあ、ただ毎試合こう、まあ、課題も自分の中に生み出しながらやれてるんで、まあ、いい感じでいってると思いますけど、ね、今日は特に高い位置で遠藤選手とこうパス交換などからかなりいい流れが生み出せそうなっていう瞬間が結構ありましたけど。そうですね、まあ、八津さんがあそこ入ってくれるとやっぱり球の周りがすごい良くなるし、本当にいいところでサポートしてこうパスまたつないでチームに本当にいい流れ作ってくれるので、まあ、後半少し押し込まれる展開になりましたけど、前半は本当にいい状態でボール動いて自分に入ってくるシーンも多かったし、まあ、そういうシーンをこう無駄にしないようなプレーっていうのはもっとできればよかったなと思いますけど、さあリーグ戦はここで一つ勝ちがついたのでチャンピオンシップへの可能性というのもかなり高まってきましたけれども、はい、ただ次アジアが待ってます。まあ、今年本当に一番大事な試合が次だとは思うんで、まあ、今は全てのタイトルに手をが届く状態で試合ができていることはすごくやっぱり誇らしいですし、はい、まあ、またこう ACL というタイトルも狙っていきたいので、もう頭切り替えて全力でぶつかっていきたいなと思います。シュート、ゴール、そうですね、もうそこしかないと思いますし、それがチームの結果になるようにやっていきたいなと思います。頑張ってください。はい、お疲れ様でした。お疲れ様です。まあ、まずは勝ち点3を取らないと、リーグ戦はかなり厳しい展開になるとは思ってたので、まあ、まずは勝つということを第一の目標にやってましたし、まあ、展開としても先に2点取れましたし、まあ、最後は危ない場面ありましたけど、まあ、全体を通したら非常に安定した戦い方ができたかなと思います。まあ、多分触った感触なかったので、はい、まあ、安倍も自分の動き出しを見てくれてましたし、まあ、触らなくてもいいような軌道だったので、まあ、非常に、狙い通りの、はい、ゴールだったかなと思っています。まあ、タイミングが良、ね、かったですし、長澤の動きも、見てから蹴ったので、まあ、角度的に難しい角度でしたけど、まあ、1点目と同様に、まあ、触っても触らなくてもっていうような感じだったので、まあ、セットプレーから点が取れ始めてきているので、まあ、そこは非常に、いい部分かなと思います。純粋に楽しいですし、いろいろバランスも考えながらプレーはしてたので、まあ、できればもっと、ね、ボールに絡みながらとは思いますけど、まあ、トップ下でやるなら得点に絡むっていうプレーは意識して、まあ、やっていければいいかなと思います。リードしているチームは、ね、どうしてもああいう展開になりがちなので、まあ、割り切ってやってますし、最後のところで、体張りながらね、ディフェンダー陣も守ってくれたので、まあ、やりながら、まあ、
そんなにやられないだろうとは思ってましたけど、まあ、最後ちょっと立て続けにねピンチもあったんですけど、まあ、その辺を改善していければより安定した戦い方ができるかなと思います。まあ、まだチャンスありますし、セカンドステージの、ね、チャンピオンも、望みがあるので、やっぱりまずはプレーオフに進出するっていうのが、まあ、今の大きな目標の一つなので、まあ、残り3試合しかないです。楽しくというか、代表でもやっぱりソロポジションやってますし、まあ、またガンバと代表で同じポジションですけど、少しこう役割とかこう意識はちょっと違う中で、まあ、ただ毎試合こう、まあ、課題も自分の中に生み出しながらやれてるんで、まあ、いい感じでいってると思いますけど、今日は特に高い位で遠藤選手とこうパス交換などからかなりいい流れが生み出せそうなっていう瞬間が結構ありましたけど。そうですね、まず八津さんがあそこ入ってくれるとやっぱり球の周りがすごい良くなるし、本当にいいところでサポートしてこうパスまたつないでチームに本当にいい流れ作ってくれるので、まあ、後半少し押し込まれる展開になりましたけど、前半は本当にいい状態でボール動いて自分に入ってくるシーンも多かったし、まあ、そういうシーンをこう無駄にしないようなプレーっていうのはもっとできればよかったなと思いますけど、さあリーグ戦はここで一つ勝ちがついたのでチャンピオンシップへの可能性というのもかなり高まってきましたけれども、はい、ただ次アジアが待ってます。まあ、今年本当に一番大事な試合が次だとは思うんで、まあ、今は全てのタイトルに手をが届く状態で試合ができていることはすごくやっぱり誇らしいですし、はい、まあ、またこう ACL というタイトルも狙っていきたいので、もう頭切り替えて全力でぶつかっていきたいなと思います。シュート、ゴール、そうですね、もうそこしかないと思いますし、それがチームの結果になるようにやっていきたいなと思います。頑張ってください。はい、お疲れ様でした。まあ、まずは勝ち点3を取らないと、リーグ戦はかなり厳しい展開になると思ってたので、まあ、まずは勝つということを第一の目標にやってましたし、まあ、展開としても先に2点取れましたし、まあ、最後は危ない場面ありましたけど、まあ、全体を通したら非常に安定した戦い方ができたかなと思います。まあ、多分下がった感触なかったので、はい、まあ、安倍も自分の動き出しを見てくれてましたし、まあ、触らなくてもいいような軌道だったので、まあ、非常に、狙い通りの、はい、ゴールだったかなと思ってます。まあ、タイミングが良、ね、かったですし、長澤の動きも見てから蹴ったので、まあ、角度的に難しい角度でしたけど、まあ、1点目と同様に、まあ、触っても触らなくてもっていうような感じだったので、まあ、セットプレーから点が取れ始めてきているので、まあ、そこは非常に
ドル掴み取りましょう。まずはこの超満員の万博で初ゴール。いやもう本当によかったです。ほっとしますちょっと。監督からはどういったお話が。まあ、前線で起点になるっていうのと、まあ、本当に今までここで来るまで苦しんでたと思うから、そこを思い切り出してこいって言ってもらえたんで、まあ、本当ほっとしますね今。実際にピッチに立ってこうやってプレーしてみていかがでした。自分のイメージするプレーというのが結構表現できてましたか。そうですね、まあ、早い出て早い時間帯に自分でゴール取れたんで、まあ、その後は意外と落ち着いてっていうか、まあ、プレーはできたと思うんですけど、まあ、でも本当あと2回チャンスあったし、高橋からのボールはもうすごい良くて、まあ、ちょっとどっちの足行くか迷ったっていうのもあって、はい、あとはもう1個はもうキーパー抜くまで落ち着いたと思うんですけど、その前も決めなきゃいけないと思いますし、まあ、そういうところはまだまだだと思います。我々期待しますので頑張ります、はい、お疲れ様でした。ありがとうございます。浦和戦実際に90分戦ってみていかがでしたか。ゴール支配される時間思い切り出したことに決められたんで、まあ、本当ほっとしますね今。実際にピッチに立ってこうやってプレーしてみていかがでした。自分のイメージするプレーというのが結構表現できてましたか。そうですね、まあ、早い出て早い時間帯に自分でゴール取れたんで、まあ、その後は意外と落ち着いてっていうか、まあ、プレーはできたと思うんですけど、まあ、でも本当あと2回チャンスあったし、高橋からのボールはもうすごい良くて、まあ、ちょっとどっちの足行くか迷ったっていうのもあって、はい、あとはもう1個はもうキーパー抜くまで落ち着いたと思うんですけど、その前も決めなきゃいけないと思いますし、まあ、そういうところはまだまだだと思います。我々期待しますので頑張ります、はい、お疲れ様でした。ありがとうございます。浦和戦実際に90分戦ってみていかがでしたか。ゴール支配される時間が長かったですけど、チーム全員で耐えれて本当にいい試合だったと思います。こういう満員の雰囲気の中でのプレーでしたけれども、何かこう気負いだったりとかっていうのはどうでした。どうせそういう気持ち持っちゃうと空回りしてしまう性格というか空回りしてしまうんで、別に何も思わずにプレーしてました。自分のプレーを90分がやり続けようという感じ。そうですね。手応えとしてはどうですか。この終盤戦でこういった勝ちに貢献できたという意味では。そうですね、日本のトップレベルの選手たちと戦って勝ち点3を取れたのは、自分にとってもチームにとっても大きいかなと思います。あとはサポーターの皆さん、井出口選手の得点っていうところも待ってらっしゃると思いますけど。そうですね、僕も毎試合点を取りたいという気持ちは持ってるので、早く点を取りたいです。いけそうですか。はい、いけます。楽しみにしてます。お疲れ様でした。お疲れ様でした。まあ、代表戦のお金もあってコンディションも作るのなかなか難しいんじゃないかなと思いますけれども、どうですか。作るのは、はい、難しいですけど、まあ、それを、まあ、しんどいとか、まあ、時差とかもう考えることすらやめてしまえば別に大丈夫ですし、そんなに今日やってても、もうヘトヘトやなみたいな感じはなかったので、まあ、最後少し息切れはしましたけど、それまでは比較的いい状態でやれてたのかなと思いますけど。今のポジションももうかなりご自身の中でもしっくりと、はい、そうですね、楽しくというか、代表でもやっぱりそのポジションやってますし、まあ、またガンバと代表で同じポジションですけど、少しこう役割とかこう意識はちょっと違う中で、まあ、ただ毎試合こう、まあ、課題大事な試合が次だとは思うんで、まあ、今は全てのタイトルに手をが届く状態で試合ができていることはすごくやっぱり誇らしいですし、はい、まあ、またこう ACL というタイトルも狙っていきたいので、もう頭切り替えて全力でぶつかっていきたいなと思います。シュート、ゴール、そうですね、もうそこしかないと思いますし、それが
チームの結果になるようにやっていきたいなと思います。頑張ってください。はい、お疲れ様でした。まあ、まずは勝ち点3を取らないと、リーグ戦はかなり、厳しい展開になるとは思ってたので、まあ、まずは勝つということを第一の目標にやってましたし、まあ、展開としても先に2点取れましたし、まあ、最後は危ない場面ありましたけど、まあ、全体を通したら非常に安定した戦い方ができたかなと思います。まあ多分触った感触なかったので、はい、まあ、阿部も、自分の動き出しを見てくれてましたし、まあ、触らなくてもいいような軌道だったので、まあ、非常に、狙い通りの、はい、ゴールだったかなと思ってます。まあ、タイミングが良、ね、かったですし、長澤の動きも見てから蹴ったので、まあ、角度的に難しい角度でしたけど、まあ、1点目と同様に、まあ、触っても触らなくてもっていうような感じだったので、まあ、セットプレーから点が取れ始めてきているので、まあ、そこは非常に、いい部分かなと思います。純粋に楽しいですし、いろいろバランスも考えながらプレーはしてたので、まあ、できればもっと、ね、ボールに絡みながらと思いますけど、まあ、トップ下でやるなら得点に絡むっていうプレーは意識して、まあ、やっていければいいかなと思います。リードしてるチームは、ね、どうしてもああいう展開になりがちなので、まあ、割り切ってやってますし、最後のところで、体張りながらね、ディフェンダー陣も守ってくれたので、まあ、やりながら、まあ、そんなにやられないだろうとは思ってましたけど、まあ、最後ちょっと立て続けにねピンチもあったので、まあ、その辺を改善していければより安定した戦い方ができるかなと思います。まあ、まだチャンスありますし、セカンドステージの、ね、チャンピオンも、望みがあるので、やっぱりまずはプレーオフに進出するっていうのが、まあ、今の大きな目標の一つなので、まあ、残り3試合しかないです。